皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの伝人ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法と CTA はアメリカ連邦議会下院のケビン・マカーシー審議長を祝福しました。国連の人権問題に関する専門家グループはチベットにおける中国の組織的な同化政策に対して深刻な懸念を表明しました。ペンパチン出席大臣はチベットの民間商業の多様化と繁栄を強調しました。ダラムサラにてチベット人 IT 専門家会議が小開発されました。中陸人業チベット人週末学校はブラッセルで子どものための文化の夕べを開催しました。週刊ニュースレーターペジャの創刊者である4名のチベット人の若者が北アメリカでチベットに関する討論会を開催しました。チベット事務所台湾のバワー・キャルサンキャンゼ代表は台湾チベット議連のフレディ・リム会長を表敬訪問しました。アリア・ツァワン・ゲルボ代表は在日チベット人コミュニティの新旧役員の引き継ぎ式で司会を務めました。ロンドンのシルカ・フラティカ・アーシュ現代芸術文化研究所はダライラマ保護希望の芸術を賞公開しました。今月8日、このほどアメリカ連邦議会下院の議長選において審議所に選出された共和党のケビン・マカーシー議員と民主党のカキム・フレイジ少数と院内総務にダライラマ保法が召喚を送り祝辞を述べました。召喚の中で保法は長年にわたり民主主義や法の支配など人間の基本的な価値を守るために中心的な役割を果たしてきたアメリカを称賛していると述べられました。さらにアメリカは自由主義世界の主要国であり、経済的な課題や社会問題、気候変動に取り組むことによってより平和な世界を築くために特別な貢献を果たすことができる国であると述べました。中央チベット政権のペンパチン出席大臣と亡命チベット議会のドルマツェリン・ティカン副議長もケビン・マッカーシー下院議長に祝福を送りました。出席大臣と副議長はチベット人とチベットの大義のためのアメリカ政府や同国民からの支援と援助に対して心から感謝して新議長が支援を継続することを期待すると述べました。中国によるチベットの文化的なアイデンティティに対する抑圧と組織的な統制が止まらない中、4名からなる国連の人権問題に関する専門家グループは中国に占領されたチベットにおけるチベット文化の変容と同化政策に懸念を表明しました。同グループはチベットにおける寄宿学校制度についてチベット人を多数派の漢民族文化に同化させる大規模なプログラムであることを強調しています。当初2022年11月11日に報告された文書は定められた手続きに従って最近公開されました。チベット事務局ジュネーブのテングレチュギ代表もこの重要な問題に関する国連の専門家の介入を歓迎しました。同報告を行った4人の国連専門家は少数民族問題に関する国連特別報告書、文化的権利分野における特別報告書、教育を受ける権利に関する特別報告書、そして宗教もしくは信念の自由に関する特別報告書です。今月7日、中央チベット政権のペンパチン出席大臣はデリーに本拠を置く TCW デイスクールのアトリアムで開催された第1回マジノディラチベットフェスティバルに主賓として出席しました。イベントの特別ゲストとしてはマイノリティのための
国家委員会のメンバーであるリンジェンラム氏も参加しました。2日間にわたるチベットフェスティバルには、チベット文献資料図書館のギシェ・ラクトル所長、チベット事務所ニューデリートゥンルプギャボ代表代行、サミエリンチベット人居住区のトゥンルプギャボ担当官、チベット商工会議所のダシ・ワンドゥ会長も出席しました。弁髪出席大臣は演説の中で、チベットの民間商業が多様化して繁栄しているということの重要性を強調しました。同フェスティバルは2005年に初めて設立されたチベット人実況家の協会であるチベット商工会議所によって企画されました。今月9日、中央チベット政権は行政研修福祉協会センターにおいて初のチベット人 IT 専門家会議を開催しました。弁髪出席大臣は冒頭の挨拶で、中国チベット問題が解決をされない限りは亡命社会をうまく維持していくという同じビジョンを目指すために、チベット人コミュニティの既存の人材と資源を活用してコミュニティ内での協力体制を強化する構想を示しました。情報国際関係省のノルジンロマ大臣は、本会議を開催することで、行政はインドの IT 分野における若者の能力を把握したいと考えていると述べました。弁髪出席大臣は、ノルジンドルマ大臣、カルマ駐院長官、チベットコンピュータリソースセンターのディレクターであるデンジン・ツルディム氏、ミュンラム社のゲシェ・ミュンラム氏らと共に2日間の会議の開幕式で司会を務めました。2日間の会議では、デジタル化への今後の取り組みや、チベットコミュニティ内の技術的な専門知識を強化するための将来戦略に重点を置かれました。チベット人 IT 専門家のネットワークを構築して、限られた人的な資源を効率的に活用することで、CTA のデジタル変換構想の達成を目指します。インド国内の50名以上のチベット人 IT 専門家が会議に出席しました。今月7日、中陸人業チベット人終末学校のジャミアン・ロベル日曜学校は、ブルセルでノーベル平和賞受賞33周年記念日と子どものための文化の夕べをお祝いしました。玄関リジンチュリン代表とドルマティキからゾンシン・ランヤク・パトロール・リンポチェが、ベルギーのさまざまなチベット人協会の代表とともに祝賀会に参加しました。玄関代表は、チベットの若い世代のための言語と文化を守るために貢献した中陸人業チベット人終末学校の理事会と教師たちの取り組みを称賛しました。そして、保護のアドバイスである団結を常に念頭に置き、保護のビジョンを実現するために努力するよう参加者に呼びかけました。この学校は、ベルギーのアントワープ、ブルッセル、ルーベン、オステンデ、ゲント、ブルジュで6校を運営して372人の子どもたちが学んでいます。北アメリカに住む4名のチベット人の若者によって創刊された週刊ニュースレターペジャの1周年を記念し、ワシントン DC のチベット事務所で討論会が開催されました。この討論会では、チベット人の若い世代にチベットの現状やそれに関連する情報を周知し、彼らの中に愛国心を育むことを目指しています。代表のナムギャルチュル博士は、彼らの素晴らしい取り組みを称賛して、チベット人のミレニアル世代の若者に国家のアイデンティティを守る責任を担うようアドバイスしました。週刊ニュースレターページャーは、ダシ・ジェション、テンジン・シェルプ、テンジン・ユンテン、そしてテンジン・ツィリンの4名のチベット人の若者たちによって創刊されました。創刊から1年足らずで活動が軌道に乗り、周囲から非常に高い評価を受けています。今月10日、チベット事務所台湾のバワ・ケルサン県政代表は、同事務所の事務局長とアシスタントとともに、台湾チベット議連長のフレディ・レム議長とホンサン・ファン副議長の同僚であるリュウ・イン・チュン氏を訪問しました。対談の中でバワ・ケルサン県政代表は、今後の活動計画に
提示して台湾チベット議連の議長からの努力が約束されました。またチベット人のビザに関する問題について協議してチベットと台湾の関係強化について台湾の国会議員に報告しました。代表はその3日間前にも発火委員会のヤンチャン・ジョン就任委員にも同様のビザ発給の要求を行いました。1月7日午後、馬和経産県代表は非政府組織である台湾チベット支援グループのメンバーや台湾チベット協会の会長と常任委員会と会談して今年のチベット民族放棄記念日とチベットの新年のプログラムについて話し合いました。今月7日、チベットハウスジャパンにて在日チベット人コミュニティの新旧役員の引き継ぎが行われました。日本東アジア代表部事務所のアリア・ツァワンゲルボ代表が司会を担当しました。大原カルテン前会長は天神シェラ新会長と新役員に現金、資産、懸案事項を引き継ぎました。アリア代表はチベット関連のイベントの広報活動やチベット事務局と密接に協力してきた退任する第11期の役員らに謝意を述べました。さらに新役員を歓迎して祝福するとともにこれからの2年間一緒に仕事ができることを楽しみにしていると述べました。新生第12期在日チベット人コミュニティの役員は7名で、会長には天神シェラ新議長には天神健家が就任しました。今月11日、ロンドンのセルカラディカルアーツ現代芸術文化研究所は2023年の芸術作品ダライラマ法希望の芸術を世界各地の街頭ビジョンで賞を開講されました。チベット事務所ロンドンのロブチェ・サムデン事務局長によりますと、雨にもかかわらずチベット人や支援者たちがダライラマ保護の希望のメッセージが移り出されることを見届けるためにロンドン中心部にある大型街頭ビジョンの前に集まったとのことです。このアートビデオは2023年1月31日まで毎日ロンドン、ベルリン、メルボルン、ロサンゼルスで現地時間の夜8時23分に上映される予定です。チベット事務所ロンドンのスナム・フラッシー代表とロチェ・サムテン事務局長はサウで行われた公開前の夕食会に出席しました。セルカの創設者で芸術監督のジョセフ・オコナ氏とソナム代表がジャーナリストやアートライターで埋め尽くされた会場で挨拶をした後、ピカデリサーカスに移動してチベット国旗の色と頬の政治で落ち着いた表現で輝く街頭ビジョンを見守りました。I am trying to promote the sense of oneness of 7 billion human beings. This world, we have to live together. So different nationality, different color, different religion, these are secondary. Mostly important, we human beings, we should live happily, peacefully. 皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。